One of them niggas when I kill them call the reverie. Meow. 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 サッシーではお出かけ旅行計画をアプリ一つで完結できちゃう。スワイプでお気に入り発見、行きたいがたまる。旅行しおりも作成共有できるし、ジャンルエリアでスポットを検索できる。カフェ探しも楽々。マップもあるからお出かけの順路を決めやすい。おすすめだからぜひ使ってみて。